宮沢賢治作セロ弾きの豪酒。豪酒は町の活動写真館でセロを弾く係でしたけれども、あんまり上手でないという評判でした。上手でないどころではなく、実は仲間の楽手の中でも一番下手でしたから、いつでも学長にいじめられるのでした。昼過ぎ、みんなは楽屋に丸く並んで、今度の町の音楽会へ出す第六交響曲の練習をしていました。トランペットは一生懸命歌っています。バイオリンも二色風のようになっています。クラリネットもボーボーとそれに手伝っています。豪酒も口を凛と結んで、目を皿のようにして楽譜を見つめながら、もう一心に弾いています。にわかにパタッと楽長が両手を鳴らしました。みんなピタリと曲をやめてシンとしました。セロが遅れた。とてててて、てはい、こっからやり直し。はい、みんなは今のところの少し前のところからやり直しました。豪酒は顔を真っ赤にして額に汗を出しながら、やっと今言われたところを通りました。ほっと安心しながら続けて弾いていますと、楽長がまた手をパッと打ちました。セロ糸が合わない。困るなあ、僕は君にドレミファを教えてまでいる暇はないんだがな。豪酒は慌てて糸を直しました。これは実は豪酒も悪いのですが、セロも随分悪いのでした。ではすぐ今の次。はい、空と思って引き出したかと思うと、いきなり学長が足をドンと踏んで、あ、ダメだ、まるでなってない。この辺はね、曲の心臓なんだよ。それがこんなガサガサしたことで。諸君、演奏会までもうあと10日しかないんだよ。おい、豪酒君、君には困るんだがな、表情ということがまるでできていない。怒るも喜ぶも感情というものがさっぱり出ないんだ。それにどうしてもピタッと他の楽器とは合わないもんな。いつでも君だけほどけた靴の紐を引きずってみんなの後をついて歩くようなもんなんだよ。困るよ、しっかりしてくれないとね。好機ある我が金星音楽団が君一人のために悪評を取るようなことでは、みんなへも全く気の毒だからな。ああ、では今日はここまで。休んで6時にはきっかりボックスへ入ってくれたまえ。みんなはお辞儀をして、それからタバコをくわえてマッチを吸ったり、どこかへ出て行ったりしました。豪酒はその粗末な箱みたいなセロを抱えて壁の方へ向いて口を曲げてボロボロ涙をこぼしましたが、気を取り直して自分だけたった一人今やったところを初めから静かにもう一度弾き始めました。その晩遅く、豪酒は何か大きな黒いものを背負って自分の家へ帰ってきました。家といっても、それは町外れの川端にある壊れた水車小屋で、豪酒はそこにたった一人で住んでいて、午前は
小屋の周りの小さな畑でトマトの枝を切ったり、キャベツの虫を拾ったりして、昼過ぎになるといつも出て行ったのです。郷士が家へ入って明かりをつけると、いきなり棚からコップを取ってバケツの水をごくごく飲みました。それから頭を一つ振って椅子へかけると、まるで虎みたいな勢いで昼間の曲を弾き始めました。楽譜をめくりながら弾いては考え、考えては弾き、一生懸命しまいまで行くと、また初めから何遍も何遍もゴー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 弾き続けました。夜中もとうに過ぎてしまい、もう自分が弾いているのかわからないようになって、顔も真っ赤になり、目もまるで血走って、とてもものすごい顔つきになり、今にも倒れるかと思うように見えました。その時、誰か後ろの扉をトントンと叩くものがありました。スーッと扉を押して入ってきたのは大きな三毛猫でした。郷士の畑から取った半分熟したトマトをさも重そうに持ってきて、郷主の前に下ろして言いました。はっ、ああ、くたびれたこれお土産です、食べてください。郷主は昼からのむしゃくしゃをいっぺんに猫にぶつけました。誰が貴様にトマトなど持ってこいと言った？第一、俺が貴様らの持ってきたものだと食うか。それからそのトマトだってな、俺の畑のやつだ。なんだ？あらら、赤くもならないやつをむしって。今までもトマトの茎をかじったり蹴散らしたりしてたのはお前だろう、猫め。すると猫は肩を丸くして口のあたりでニヤニヤ笑って言いました。先生、そう怒りになっちゃお体に触ります。それよりシューマンのトロメライを弾いてごらんなさい、聞いてあげますから。生意気なこと言うな、猫のくせに。セロヒキは尺に触って、この猫のやつどうしてくれようかとしばらく考えました。先生、私はね、どうも先生の音楽を聴かないとね、眠れないんです生意気だ、生意気だ、生意気だ。郷士は真っ赤になって、昼間学長のしたように足踏みをしましたが、にわかに気を変えて言いました。では聞くよ。郷士は何と思ったか、扉に鍵を買って窓もみんな閉めてしまい、それからセロを取り出して明かりを消しました。おい、何を弾けと？トロメライ、ロマンチックシューマン作曲。猫はすまして言いました。そうか、トロメライというのはこういうのか。セルキは何と思ったか、まずハンカチを引き裂いて自分の耳の穴へぎっしりと詰めました。それからまるで嵐のような勢いで、インドの虎狩りという曲を弾き始めました。すると猫はしばらく首を曲げて聞いていましたが、いきなりパチパチと目をしたかと思うと、パッと扉の方へ飛びのきました。そしていきなりドンと扉へ体をぶつけましたが、扉は開きませんでした。猫はさあこれはもう一世一代の失敗をしたというふうに慌て出して、目や額からパチパチ火花を出しました。先生、もうたくさんです、たくさんですよ、五章ですからおやめください。黙れ、これから虎を捕まえるところだ。猫は苦しがって跳ね上がって回ったり、壁に体をくっつけたりしましたが、壁についた後はしばらく青く光るのでした。しまいに猫は
まるで風車のようにぐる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 ゴーシュの周りを回りました。ゴーシュも少しぐるぐるしてきましたので、はあ、さあこれで許してやるぞ、そう言いながらようようやめました。すると猫はケロリとして、先生、今夜の演奏どうかしてますねと言いました。セロイキはまたぐっと尺に触りましたが、何気ない風で巻きタバコを一本出して口にくわえ、それからマッチを一本取って、どうだい、今ので具合悪くしないかい、舌を出してごらん。猫はバカにしたように尖った長い舌をベロリと出しました。あー少しあれだね、セロヒキは言いながらいきなりマッチで舌をシュッと吸って自分のタバコへつけました。さあ猫は驚いたのなんの、舌を風車のように振り回しながら入り口の扉へ行って、頭でドンとぶつかってはヨロヨロして、また戻ってきてドンとぶつかってはヨロヨロ、また戻ってきてまたぶつかってはヨロヨロ、逃げ道をこさえようとしました。ゴーシュはしばらく面白そうに見ていましたが出してやるよ、もう来るなよバーカー。セロヒキは扉を開けて猫が風のように走っていくのを見てちょっと笑いました。それからやっと清醒したというようにぐっすり眠りました。次の晩もゴーシュは帰ってきて水をごくごく飲むと、夕べの通りぐんぐんセロを引き始めました。12時は間もなく過ぎ、1時も過ぎ、2時も過ぎてもゴーシュはまだやめませんでした。それからもう何時かもわからず、引いているかもわからずゴーゴーやっていますと、誰か屋根裏をコッコと叩くものがあります。猫、まだ懲りないのか。ゴーシュがそう言いますと、いきなり天井の穴から灰色の鳥が降りてきました。見るとそれはカッコーでした。鳥まで来るなんて、何の用だ。音楽を教わりたいんです。音楽だと。お前の歌はカッコーカッコーというだけじゃないが。ええー、それなんですけれども、難しいですからね。難しいもんか。お前たちのはな、たくさん泣くのが大変だけで、泣きようは何でもないじゃないか。ところがそれが大変なんです。例えばね、カッコーとこう泣くのと、とこう鳴くのとでは聞いていてもよほど違うでしょ。違わないね。ではあなたにはわからないんです。私らの仲間ならカッコーと一万言えば一万みんな違うんです。勝手だよ。そんなにわかっているなら何も俺のところへ来なくてもいいでねえか。ところが私はドレミファを正確にやりたいんです。先生、どうかドレミファを教えてください。私はついて歌いますか。うるさいなあ。そら三遍だけ弾いてやるから、済んだらさっさと帰るんだぞ。ゴーシュはセロを取り上げてボロンボロンと糸を合わせてドレミファソラシドと弾きました。すると、カッコーは慌てて羽をバタバタしました。違います、違います。そんなんでないんです。うるさいな。では、お前やってごらん。
好ですよ。カッコは体を前に曲げてしばらく構えてから、カッコ一つ鳴きました。なんだい、それがドレミアかい。難しいのはこれをたくさん続けたのがあるんです。ゴーシはまたセロを取って、カッコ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 と続けて弾きました。するとカッコは大変喜んで、途中からカッコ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 とついて叫びました。それはもう一生懸命体を曲げていつまでも叫ぶのです。ゴーシュはとうとう手が痛くなって、こら、いい加減にしないか、そう言いながらやめてしまいました。するとカッコは残念そうに目をつり上げて、まだしばらく泣いていましたが、やっとカッコカッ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 カ、どうかもういっぺん弾いてください、あなたのはいいようだけれど少し違うんです。なんだと、俺が貴様に教わっているんではないんだぞ、帰らんか、どうかもういっぺんお願いします、どうか。ではこれっきりだよ。はい、なるべく長くお願いいたします。嫌になっちゃうな。ゴーシは苦笑いしながら弾き始めました。するとカッコはまたまるで本気になって、カッコカッコカッコ、体を曲げて実に一生懸命叫びました。ゴーシュは初めはむしゃくしゃしていましたが、いつまでも続けて弾いているうちに、ふとなんだかこれは鳥の方が本当のドレミファにはまっているかなという気がしてきました。どうも弾けば弾くほどカッコの方がいいような気がするのでした。こんなバカなことしていたら俺は鳥になってしまうじゃないか。ゴーシュはいきなりピタッとセロをやめました。するとカッコはドシンと頭を叩かれたようにフラフラッとして、それからまたさっきのようにカッコカッコカッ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 、なぜやめたんですか。僕らならどんな育児のないやつでも喉から血が出るほど叫ぶんですよ。何よ生意気な、こんなバカな真似いつまでもしてられっか。もう出てけ、見ろ夜が明けるじゃないか。ではお日様の出るまでどうぞ。もういっぺん。黙れ、いい気になって、このバカ鳥め、出ていかんと虫って朝飯にして食ってしまうぞ。ゴーシュはドンと床を踏みました。するとカッコはにわかにびっくりしたようにいきなり窓をめがけて飛び立ちました。そしてガラスに激しく頭をぶつけてバタッと下へ落ちました。なんだガラスへ、バカだな。ゴーシュは慌てて立って窓を開けようとしましたが、元来この窓はそんなにいつでもスルスル開く窓ではありませんでした。ゴーシュは窓枠をしきりにガタガタしているうちに、またカッコはパッとぶつかって下へ落ちました。見るとくちばしの付け根から少し血が出ています。ゴーシュは思わず足を上げて窓をパッと蹴りました。ガラスは2、3枚ものすごい音をして砕け、カッコが矢のように外へ飛び出しました。そしてもうどこまでもどこまでもまっすぐに飛んでいって、とうとう見えなくなってしまいました。ゴーシュはしばらく呆れたように外を見ていましたが、そのまま倒れるように部屋の隅へ転がって眠ってしまいました。
次の晩もゴーシュは夜中過ぎまでセロを弾いて疲れて水を一杯飲んでいますと、また扉をコツコツ叩くものがあります。今夜は何が来ても夕べの格好のように初めから脅かして追い払ってやろうと思ってコップを持ったまま待ち構えておりますと、扉が少し開いて一匹のタヌキの子が入ってきました。ゴーシュはそこでその扉をもう少し広く開いておいて、ドンと足を踏んで、こらタヌキ、お前はタヌキ汁ということを知っているか。するとタヌキの子はぼんやりした顔をしてきちんと床へ座ったまま、どうもわからないというように首を曲げて考えていましたが、しばらく経って、タヌキ汁って僕知らない。ゴーシュはその顔を見て思わず吹き出そうとしましたが、まだ無理に怖い顔をして、では教えてやろう。タヌキ汁というのはな、お前のようなタヌキをな、キャベツや塩と混ぜてクタクタと煮て俺様の食うようにしたもんだ。するとタヌキの子はまた不思議そうに、だって僕のお父さんがね、ゴーシュさんはとてもいい人で怖くないから行って習えと言ったよと言いました。そこでゴーシュはもうとうとう笑い出してしまいました。へへ、何を習えと言ったんだ。俺は忙しいんじゃないか。それに眠いんだよ。タヌキの子はにわかに勢いがついたように一歩前へ出ました。僕は小太鼓の係でね、セロへ合わせてもらってこいと言われたんだ。どこにも小太鼓がないじゃないか。そら、これ。タヌキの子は背中から棒切れを2本出しました。それでどうするんだ。ではね、愉快な馬車屋を弾いてください。なんだ、愉快な馬車屋ってジャズか。ああ、この楽譜だよ。タヌキの子は背中からまた一枚の楽譜を取り出しました。ゴーシュは手に取って笑い出しました。変な曲だな。よし、弾くぞ。お前は小太鼓を叩くのか。ゴーシュはタヌキの子がどうするのかと思ってチラチラそっちを見ながら弾き始めました。するとタヌキの子は棒を持ってセロの下のところを拍子を取ってポンポン叩き始めました。それがなかなかうまいので、弾いているうちにゴーシュはこれは面白いぞと思いました。おしまいまで弾いてしまうと、タヌキの子はしばらく首を曲げて考えました。それからやっと考えついたというように言いました。ゴーシュさんはね、この2番目の糸を引くときは少し遅れるね。なんだか僕がつまずくようになるよ。ゴーシュはハッとしました。確かにその糸はどんなに手早く引いても少し経ってからでないと音が出ないような気が夕べからしていたのでした。いやー、そうかもしれない。このセロは悪いんだよ。ゴーシュは悲しそうに言いました。するとタヌキは気の毒そうにしてまたしばらく考えていましたが、どこが悪いんだろうな。ではもう一遍弾いてくれますか。いいとも、弾くよ。ゴーシュは始めました。タヌキの子はさっきのようにトントン叩きながら時々頭を曲げてセロに耳をつけるようにしました。そして曲のおしまいまで来た時は、今夜もまた
東がぼーっと明るくなっていました。ああ、夜が明けたぞ。どうもありがとう。タヌキの子は大変慌てて楽譜や棒切れを背中へしょってゴムテープでパチンと止めて、お辞儀を二つ三つすると急いで外へ出て行ってしまいました。ゴーシュはぼんやりしてしばらく夕べの壊れたガラスから入ってくる風を吸っていましたが、町へ出て行くまで眠って元気を取り戻そうと急いで寝床へ潜り込みました。次の晩もゴーシュは夜通しセロを弾いて、明け方近く思わず疲れて楽器を持ったままうとうととしていますと、また誰か扉をコツコツ叩くものがあります。入ってきたのは一匹の野ネズミでした。大変小さな子供を連れてゴーシュの前に来て、青い栗の実を一粒置いてちゃんとお辞儀をしていました。先生、この子が塩梅が悪くて死にそうでございます。先生、ご慈悲に治してやってくださいまし。俺が医者などやれるもんか。ゴーシュは少しムッとして言いました。先生、それは嘘でございます。先生は毎日あんなに上手にみんなの病気を治しておいでになるではありませんか。何のことだかわからんね。だって先生、先生のおかげでうさぎさんのおばあさんも治りましたし、たぬきさんのお父さんも治りましたし、あんな意地悪のミミズクまで治していただいたのに、この子ばかりお助けいただけないとはあんまり情けないことでございます。おいおい、それは何かの間違いだよ。俺はミミズクの病気など治してやったことないからな。すると野ネズミのお母さんは泣き出してしまいました。はははは、この子はどうせ病気になるならもっと早くなればよかった。さっきまであれぐらいゴーゴーと鳴らしておいどになったのに、病気になると一緒にピタッと音が止まって、もうあとはいくらお願いしても鳴らしてくださらないなんて、なんて不幸せな子だろう。なんだと、僕がセロを弾けばミミズクやウサギの病気が治ると、どういうわけだそれは。はい、ここらの者は病気になるとみんな先生のおうちの床下に入って治すのでございます。すると治るのか。はい、体中とても血の回りが良くなって大変いい気持ちですぐに治る方もあれば、うちへ帰ってから治る方もあります。ああ、そうか。俺のセロの音がゴーゴー響くと、それがあんまの代わりになってお前たちの病気が治るというのか。よし、わかった、やってやろう。ゴーシュはぎゅうぎゅうと糸を合わせて、それからいきなりネズミの子供をつまんでセロの穴から中へ入れてしまいました。それから弓を取って、なんとかラブソディとかいうものをゴーゴーガーガー弾きました。するとおっかさんのネズミはいかにも心配そうにその具合を聞いていましたが、とうとうこらえきれなくなった風で、もうたくさんです、もうたくさんです、もうたくさんです、どうか出してやってください。なんだ
これでいいのか。ゴーシュはセロを曲げて穴のところに手を当てて待っていましたら、間もなく子供のネズミが出てきました。どうだったの、いいかい気分は。子供のネズミは少しも返事をしないで、まだしばらく目をつぶったままブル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 震えていましたが、にわかに起き上がって走り出しました。ははよくなったんだ。ありがとうございます。ありがとうございます。おっかさんのネズミ、まもなくゴーシュの前へ来てしきりにお辞儀をしながら、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございますと銃ばかり言いました。ゴーシュはなんかかわいそうになって、おいお前たちはパンは食べるのかと聞きました。すると野ネズミはびっくりしたようにキョロキョロあたりを見回してから、いえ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 、もうおパンというものは小麦の粉をこねたり蒸したりしてこしらえたもんで、ふくふく膨らんでいておいしいものだそうでございますが、そうでなくても私どもはおうちの戸棚へなど参ったこともございませんし、ましてこれぐらいお世話になりながらどうしてそれを運びに何度参れましょう。いやいや、そのことではないんだ、ただ食べるかと聞いたんだ。では食べるんだな、ちょっと待てよ、その腹の悪い子供へやるからな。ゴーシュは戸棚からパンをひとつまみむしって野ネズミの前へ置きました。野ネズミはもうまるでバカのようになって泣いて笑ってお辞儀したりしてから、大事そうにそれをくわえて子供を先に立てて外へ出ていきました。ああ、ネズミと話するのもなかなか疲れるぞ。ゴーシュは寝床へどっかり倒れてすぐぐうぐう眠ってしまいました。それから6日目の晩でした。金星音楽団の人たちはみんなパッと顔をほてらして、それぞれ楽器を持って舞台から引き上げてきました。守備よく第六交響曲を仕上げたのでありました。ホールでは拍手の音がまだ嵐のようになっております。学長はポケットへ手を突っ込んで、拍手なんかどうでもいいというようにみんなの間を歩き回っていましたが、実はどうして嬉しさでいっぱいなのでした。みんなはタバコをくわえてマッチを吸ったり、楽器をケースへ入れたりしました。大きな白いリボンを胸につけた司会者が入ってきました。あのアンコールを何か短いものでも聞かせてやってくださいませんか。すると学長がキッとなって答えました。いけませんな、こういう大物の後何を出したってこっちの気の済むようにはいくもんではないんです。では学長さん、出てちょっと挨拶してください。だめだ。おいゴーシュ君、何か出て弾いてやってくれ。は、私がですか。ゴーシュはあっけに取られました。君だ君、バイオリンの一番の人がいきなり顔を上げて言いました。さあさあさあ出て行きたまえ、学長が言いました。みんなもセロを無理にゴーシュに持たせて扉を開けると、いきなり舞台へゴーシュを押し出してしまいました。ゴーシュがその穴の開いたセロを持って実に困ってしまって舞台へ出ると、みんなは空見ろというように一層ひどく手を叩きました。
どこまで人をバカにするんだ。よし見ていろ、インドの虎狩りを引いてやるから。ゴーシュはすっかり落ち着いて舞台の真ん中へ出ました。それからあの猫の来た時のようにまるで怒った象のような勢いで虎狩りを引きました。ところが聴衆はシーンとなって一生懸命聞いています。ゴーシュはどんどん引きました。猫が切ながってパチパチ火花を出したところも過ぎました。扉へ体を何遍もぶつけたところも過ぎました。曲が終わるとゴーシュはセロを持って楽屋へ逃げ込みました。すると楽屋では学長をはじめ仲間がみんな火事にでもあった後のように目をじっとしてひっそりと座り込んでいます。ゴーシュは破れかぶれだと思ってみんなの間をさっさと歩いていって向こうの長い椅子へどっかりと体を下ろして足を組んで座りました。するとみんながいっぺんに顔をこっちへ向けてゴーシュを見ましたが、やはり真面目で別に笑っているようではありませんでした。今夜は変な晩だなあ、ゴーシュは思いました。ところが学長が立って言いました。ゴーシュ君、よかったぞ。あんな曲だけれどもここではみんなかなり本気になって聴いてたぞ。1週間か10日の間に随分仕上げたな。やろうと思えばいつでもやれたんじゃないか君。仲間もみんな立ってきて、よかったぜ、ゴーシュに言いました。いや、体が丈夫だからこんなこともできるよ。普通の人ならね、死んでしまうかもね、学長が向こうで言っていました。その晩遅く、ゴーシュは自分の家へ帰ってきました。そしてまた水をガブガブ飲みました。それから窓を開けて、いつか格好の飛んでいったと思った遠くの空を眺めながら、ああ、格好、あの時はすまなかったな。俺は怒ったんじゃなかったんだ。ゴーシュはそう言いました。